じめまして、イ・ジェヨンと申します。SNS では東京ユーブナンという名前で活動しています。東京で V グラブバーチャルガーメントラボというスタジオを運営しております。主に黒 3D や 3DCG を活用したアパレルブランドのデジタル化支援、ファッションデジタルコンテンツを制作しております。最初に黒に出会ったのが2018年、文化服学院で教員として勤めていた頃です。当時学校には黒を知っている人も誰もいませんでした。それで学生の指導を担当しながら自分が先に独学で勉強し始めたのがきっかけですね。7年から8年前のことなんですけど、イタリアのバイクウェアのダイネーゼのユーザーストーリーを見る機会があったんですけど、すでにここまで実務で使えるんだとかなり感動しましたね。それを見て自分もアパレル分野で 3D を扱うクリエイターになりたいと思って本格的に深く勉強をし始めました。で、文化服学院を退職してから黒を使う職種に就きたいと思って CG を独学で勉強している中で、知り合いからアンリアルエンジンのようなブランドなら興味持ってくれるんじゃないかっていう話を聞いて、オンラインで当時成果物を見せる機会がありました。1ヶ月から2ヶ月後ぐらいにコロナが始まったんですね。その時急いで森永さんから連絡来て、デジタルサンプリングは可能なのかと、黒 3D が実務で通用できるか確認できる大切な、チャンスだと思って即答でできると答えましたね。どうしてもこのファッションの世界でファッションの作り方っていうものとこの 3D での表現っていうものを翻訳できる人がいなくて、でそれで僕らはうまくいかなかったんです。この洋服の等身大のスケールのものを作れるわけないって思っていたんですけれども、やってみるとそこにはギャップはほとんどなくなっていて、制作期間も本来おそらく半年ぐらいかかるものを本当に1ヶ月強で縮めることができましたし、画面上でその作るもの描くものと実際生まれてくるものっていうのがもうほぼイコールになっているっていうのをあの時感じて、そこですごく可能性を感じました。で、彼はやっぱりその服の構造もよく分かりますし、それと同時にその黒のことやその 3D のこともすごく同じレベルで詳しかったので、その翻訳があってこんなにも今ものづくりがバーチャル上でできるんだっていうことを実感しましたね。リアルなファッションのあり方とそのバーチャル上でのファッションのあり方、伝え方、作り方っていうのはその差がどんどんなくなってきていると思っていて、でこの先に上回ることもあるかもしれないですし、そのバーチャルなファッションがこのリアルなファッションをちょっとそれがどうなっていくかわからないんですけど、双方の世界が大きく膨らんでいるっていうことは間違いないなと思ってます。自分が 3D で表現できなければデザイナーの発想を止めてしまうことになるんじゃないか、どんな形でも表現しなければならないという思いで仕事をしています。複数のブランドと仕事を続けていくうちに、安定した仕事をするには会社の形が必要だなと思って、ファッションとテックがつながる場所の V グラブを立ち上げました。2022年 SS のディメンションというコレクションが一番印象に残ってます。細田守監督の竜とそばかすの姫コラボレーションプロジェクトだったんですけど、非常にタイトなスケジュールの中で実物のコレクションピースの検証作業と CG 用の衣装のデータを同時で制作しなければならないプロジェクトでした。全工程の 3D ベースで進めたからこそ可能なプロジェクトだったかなと思ってます。黒は他の 3D ツールと比べて、自作したプラグインがほとんどないツールなんですね。僕は黒とブレンダーを併用してるんですけど、ワンクリックでデータを送るプラグインを作りました。他の作業者も必要なんじゃないかと思ってオープンソースで公開もしてました。僕にとっては黒は自分が想像するものを世界に出せるようにしてくれる言語かなと思ってます。ブレンダーにはすでに AI と連携する MCP があるのに黒にはないんですよね。それで黒用の MCP を開発しています。まだテストバージョンではあるんですけど、 AI で黒の作業を制御できる可能性が開けるので一番楽しみにしている個人的なプロジェクトでもあります。
デザイナーが 3D で考えて表現する力がファッションの基本的なリテラシーになる時代が来るだろうし、それが実際の限界を広げてコラボレーションのスピードを上げる方向につながるのかなと思います。その流れの中で V グラブがいい役割を果たしていきたいと思います。